ホームチーム岡山のキャプテン柳ですけれども、まあ、かつてはこの栃木で力を磨いた、そんな選手でもあります。試合の開始予定2時3分に今なりました。大島残します。さあこのボールはキープした福森、福森のクロスはイスマイラー、なんとか抑えました堀田大輝。さて中央ターゲットが4人ほどいて、そこが散らばっていくという形になりますが、柳がニア入ってきますが、もうセカンドを詰めた、決まった。ああしかしフラッグ上がっていました。チアゴアベス最後押し込んだんですけれども、その前にフラッグがアップをされています。見てみましょう。あ、鈴木選手がニアでね、こう競り合った後ろのこぼれで、この時にチアゴ選手がね、大島がファー寄りの位置にいますけれども、ニアに来た、キーパーされない、おー、ヘディング折り返した、決まった、先制栃木、折り返しをヘディングで決めていきました。大島ですか。ここで柳選手が触って折り返して、スマイラ選手ですね、はい、折り返したのが高島選手ですね、折り返したのが、はい、高島選手がファーで折り返して、イスマイラ選手、ステファンムーから縦へ行こうとしましたが、田中雄大セカンドボール、ここは本山から奪っていって、大島がキープ、イスマイラが抜け出せればチャンスですけれども、抜けた、そしてキーパーをかわせるかどうか、よく触った本田、どうでかい仕事しました、まあ、栃木にとっては、まあ、その結果経過が、まあ、頭に入っているのかどうか分かりませんが、末吉が行く、末吉入ってくる、倒れる、どうだ、 PK、 左から行きました、末吉、この仕掛けでファールをゲット。見てみましょう、うん、いい、ここワンタッチうまくね中に入っていきましたけども、ボールにチャレンジしたようには見えましたけどもね、高島選手ここですよね、先にボール触ってますよね。さあ緊張感がある中で、蹴り込んでいきました、ウルディバイス、同点追いつきました、ファジアーノ、1対1、流れていくどちらのボールだ、ここでタイムアップの笛、